メニューからデジタルお城を選択します。アシスタント画面をクリックするとアシスタントのウィンドウを表示します。プローブ項目を選択をクリックするとアシスタントプローブ選択を表示します。目的別リストからカムの動作を見たいを選択します。軸番号を選択します。必要に応じてサンプリング条件を設定します。今回はデフォルト値で OK です。トリガー条件を変更する場合に設定します。通常はデフォルト値で OK です。編集サンプリング設定をクリックしトリガー設定のタブを選択します。トリガーモードはトリガーなし、ビットオア、ビット&ワードオアの中から選択します。パターンは立ち上がり、立ち下がり、変化などから選択します。サンプリングを開始します。ランサンプリングを開始します。ストップサンプリングを停止します。フリーズサンプリングを一時停止します。カムデータとデジタルお城のデータ、軸位置、送り現在地が同じ波形であることを確認します。動作の確認を完了します。